皆さん、こんにちは。顔ヨガインストラクターのソラです。いつも動画を見ていただきありがとうございます。今日は絶筋についてちょっと熱く語らせていただければと思います。ソラは顔ヨガをやらせていただいている経験と独学で海馬学とか体について勉強してるんですけど、よく顔ヨガで絶筋も鍛えるポーズがあるんですけど、皆さんの表情とか言語によってもその絶筋の使ってる割合とかも変わってくるんですけど、モンゴル語を喋るときによく絶筋を使ってる感じがしたんですね。絶筋を使ってるとよだれの分泌もすごく緊張してしまうと口が乾いてしまう。交感神経に支配されてよだれが分泌されなくなって口の中が乾いてしまうっていう症状もあるんですけど、緊張してるとよだれが出なくなって、そうすると口の中の衛生がちょっと悪くなったりとか、あと消化機能も低下したり。なので絶筋を鍛えて、よだれもそうですけど、はっきりした発音もはっきりになってくるし、いびきをかいてる人には効果があると言われてますので、皆さんぜひ試してみていただければと思います。絶筋を使ったポーズ2つ紹介していきます。1つ目が三角の下になります。こんなポーズになりますので、皆さん見ててください。こんな感じになります。この後傾筋を伸ばしながら顔を天井に向けます。で、口をポカッと開けて、舌を三角に尖らせて、顔を上げて舌出したまま10秒キープしていただければと思います。首が痛くなる方は少し角度を調整しながらやっていただければと思います。次2番目ですね。アッカンベイのポーズになります。じゃあ見本を見せますので見てください。こんな感じになります。皆さんぜひティッシュを準備しながらやってください。こちらのポーズは目線を60度上を一点見つめます。で、顔は正面です。で、そこから鼻から息吸って、で、喉の奥から舌を出します。吸って舌を出します。こんな流れになります。で、1回やるときに5回ぐらい繰り返していただければと思います。舌を動かすことはもう健康につながる。絶筋をだからみんなで鍛えていきましょう。あとはっきり喋られるように効果があるので、皆さんぜひ一緒に試してみてください。またこれからもアップする動画を見て、チャンネル登録もしていただければと思いますので、またよろしくお願いします。